た藤田です。降り口は左側です。高田さん、千住へはここでお降りください。お忘れ物のございませんようご注意ください。乗車券をお持ちでないお客様は、認定表でお確かめの上、降りる際、運賃をお支払いください。両替は、ご乗車の車両、前側の両替機がご使用になります。IC カードはご使用になれません。ご乗車ありがとうございました。